今日は、用途別のおすすめの AI ツールについてご紹介していきたいと思います。前回は7月にご紹介したと思うんですけど、それからだいぶ、まあ、2ヶ月なんですけど、だいぶ新しいのも出てきて、僕の中でもいろいろと変わってきたところがあるので、まあ、個人的主観ではあるんですけども、そちらご紹介していきたいと思います。小野さんの YouTube。で、こちら僕の YouTube チャンネルの動画のページなんですけど、下の方行ってもらうと、概要欄のところにこういうふうに用途別おすすめ AI ツールっていうのをご紹介してるんですよ。なのでこちら見ながら、ご紹介していきたいと思います。で、一個一個全部、解説していったり、ページ開いてたら、めちゃくちゃ時間かかりそうなんで、ページは開かず口頭だけで ご説明していきたいと思います。まず、一番上、これです。アバターは、おすすめなのはヘイジェン。これはですね、AI が登場してきたとき、まあ、話題になってきたときの、だいぶ早めの頃に出てきたやつなんですけど、実写系のアバターを作ることができる AI で、デフォルトで用意されてるアバターに、自分のセリフとか自分の声を、なんですか、リップシンクっていうんですか、口の動きを、リンクさせて喋らせることができるし、自分の写真ですよね。自分の写真とか動画を、リンクさせて、喋らせることができると。それがすごいクオリティが高いということで、ヘイジェン、こちらまずおすすめしたいです。次。まあ、アプリ系って書いてますけど、DeFi ですね。これは、まあ、アプリ系という説明が正しいかどうか、例えばオリジナルのチャットボットを作ったりとか、自分のワークフローを AI で構築したりとか、そういう、なんでしょう、こう、エンジニアチックなこと、ところを、誰でもできるようにしたっていうのが、この DeFi です。で、今の説明で合ってるか。そう、僕の中でもちょっとレベル高いくって、まだ僕も完全に使いこなせてはいないんですけど、いろいろ使いこなせると万能だなっていうところで、まあ、一応おすすめさせていただきます。はい、次、ウェブ検索、パープレキシティ。これはまあ皆さん、ま、耳なじみあるかと思うんですけど、これは、まあ、ウェブ検索 AI って言えばいいんですかね。まあ、いわゆるチャット GPT とかクロードとかと同じ LLM ではあると思うんですけど、何が違うかというと、ネットのウェブブラウジングができるっていうところですよね。そう。で、チャット GPT は今だいぶ改善されてると思うんですけど、今まではこう持ってる情報だけでなんとか回答をひねり出そうとするがあまり、嘘をついてくるっていうことがあったじゃないですか。ハルシネーションっていうんですか。そう。だったんですけど、このパープレキシティは、ネットをブラウジングしてくれるんで、情報が、最新かつ、その情報元、ソースを示してくれるので、すごい信頼感があるというところでおすすめさせていただきます。はい、次。英語学習、チャット GPT。これは、まだ正式リリースはされてないんです。一部のユーザーにしかされてないんですけど、対話型 AI、って言えばいいんですかね。会話ができる。もう本当に超リアルタイムで話ができるっていう機能が実装されたら、僕は英語学習に使いますっていう、その宣言 というか、そうですね。もう込めて書かせていただいてます。多分これ実装されたらすごいと思うんですよ。英語学習が変わるんじゃないかなと思ってます。はい、次。音楽生成、Snow。これはですね、僕が、音楽ド素人なんですよ。で、そんな音楽ド素人の僕でも使いやすいなっていう、そういった目線で選ばせていただきました。で、音楽ってやってない人たちからすると、すごいハードルが高いんですよ。専門用語も多いし。うん。なので、まあ、できる人たちから見たらまた違った意見になるかもしれないんですけど、そうですね、素人目線から見て Snow が使いやすいっていうところでおすすめさせていただいております。はい、次。声フォント。
これは、音声合成って書いてますけど、声ですね。声を変えることができるんですよ。そう。デフォルトでいろんな声用意されてますが、それに声を変換することもできるし、文字起こししたものを喋らせることもできると。で、自分の声を学習させて、例えば自分の声に、ブログを喋らせたりとか、そういったこともできます。はい。で、画像生成ミッドジャーニー。これもさっきのスノーじゃないですけど、広く一般的にリーチしてる、アプローチしてるっていう意味でこちら選ばせていただきました。本音を言うとステーブルディフュージョン使いこなしたいんですけど、あれちょっとむずいっすよね。 そう。で、なんだかんだ言ってミッドジャーニーって、広く支持されてるじゃないですか。なので、そういった目線で選ばせていただきました。画像生成はミッドジャーニー。次、サイト作成、ガンマ。これ使いやすいです。これ、プロンプトでサイトデザインを作れるんですけど、どうしてもサイトのデザインってこうデザインセンスが問われたり、難しいところだとは思うんですけど、このガンマを使えば一発でかっちょいいデザインのサイトが作れるというところです。はい、次。ブリュー。あ、ごめんなさい。字幕はブリューですね。僕もすごい使わせていただいてます。この YouTube 作るのにも、このブリュー一つで、できるぐらい、字幕以外にも使えるんですよ。まあ、字幕ももちろん性能いいんですけど、他にも、そのカット割りとか、あと早送りとか、音量アップとか、画像挿入とか、サムネイル作成とか、これ一つあれば YouTube 作れるので、ぜひぜひ、字幕ってここでは書いてますけど、動画生成、動画作成か。でもおすすめです。はい。動画編集か。おすすめです。次、ショート動画、ノーラング。これは、ウェブページとかを 読み込ませると、要約してくれるんですよ。で、まあ、ショート動画だけじゃなくて、横長の動画も作れるんですけど、これがすごい、性能が良くてですね。僕はやってないんですけど、これもしかしたらショート動画でこれを駆使すれば稼げるんじゃないかなと個人的には思っております。はい。で、次。図解。これはナプキン AI ですね。これすごいっすよ。これ例えばブログとか、文章がありますと。で、それを、なぞって、ここを図解化してくださいって言うと、一気に図解にしてくれるんですよ。そう。これすごいっすよ。一回ちょっと触ってみてほしい。で、なんか、日本語対応したらしいっすね。今まで英語しか使えなかったんですけど、最近アップデートしたみたいなんで、ぜひぜひ使ってみてください。次、スライド、イルシル。これ、日本の会社かな？なので、すごい、スライドのデザインも日本人好みというか、サイトも日本語ですし、まあ、何よりも使いやすさっていうところで一押しです。はい。動画生成はランウェイ。動画生成はちょっと、まあ、いろんなのが乱立してますが、個人的にはランウェイかなっていうふうに思います。まあ、そうですね。はい、以上です。 はい、次。ドキュメント整理、ノートブック LM。 これはですね、ウェブページとか、ブログとか、ドキュメントいろんなタイプありますけど、それを入れてまとめると、オリジナルのチャットボットを作れるというやつです。例えば、メモの整理とかってなかなか、得意な人、苦手な人いるかと思うんですけど、このノートブック LM だったら、これをメモ帳代わりに、無造作にボワーッとメモをぶっこんでやれば、その中で必要な情報があれば、自分からこのノートブック LM に質問するんですよ。なんだかの、情報？なんだかだっけ？みたいな。いい例えが出てこないんですけど。で、聞くと、その中にはもう乱雑でも情報が入ってるんで、その中から AI が引っ張り出して、これのことですかというふうに回答してくれるというやつです。これ Google の、純正のアプリですよ。で、これ、比較検索、天秤 AI は、複数のチャットボットを同時に、利用することができると。で、一つだけの LLM だと、ハルシネーション、嘘つかれていても気づかないことってあるじゃないですか。で、これだったら、6個とか同時に、チャットボットを使えるんで、
例えば5個 A って言ってるのに1個だけ B って言ってたら、その B が怪しいっていうふうに、気づきやすいというところで使えると思います。で、はい、次クロード、文章作成クロード、これは、僕もいろんなチャットボットを使いましたけど、動画を僕は文字起こししてブログにしてるんですよ。その中だとダントツでクロードが精度がいいです。文章を作るの多分得意なんだと思います。で、なおかつ日本語がすごい性能が高いので、おすすめですね。日本語でブログ書きたい方は。そう、チャット GPT だとチャット GPT 味がなんか出ちゃうんですけど、これは結構いいっすよ。すごい性能いいと思います。で、次、最後マインドマップ、これはマッピファイ、これいいですね。まあいろんな本とかブログとかをチャット GPT とかに要約してもらうんですけど、まあ僕も含め今時の人たちってこう文章を読むの得意苦手じゃないですか決めつけた言い方してますけど、比較的多いって言いますよね。そう、そんな時に、こう図解化して整理してくれるっていうのはすごいこう飲み込みが早いんですよ、僕はそう、なのでマインドマップで落とし込むっていうのはすごい効率がいいのかなというところで、マッピファイっていうのをおすすめします。というところでちょっと足早なんですが、用途別おすすめ AI ツールにご紹介させていただきました。これは僕の YouTube チャンネル動画の概要欄にいつでも載ってるので、もし気になる方いたら見てみてください。はい、ありがとうございました。いつもありがとうございます。もし、よろしければいいねとコメントと、チャンネル登録お願いします。いつもありがとうございます